ベルメールよ、お前の娘たちは実にたくましく立派に育ったよ。まるで生前のお前を見ているようだ。なんだって、お前が海兵になるだと？止めたって無駄だよ、私は行くからね。私がそう決めたんだ。我々はこれから精一杯生きようと思う。あまりにも多くの犠牲の上に立ってしまった。だからこそ精一杯バカみたいに笑ってやろうと思うのだ。ナバハブベド！この辺食いもねえな。あー参った、戻ろう。待て小僧！バカか、誰か死んだのか？ああ死んだよ昔な。いやそれはどうも、この度はご中将様でした。あれ、ご数長様でした。あれ、ご通常ご当ご中将様でした。それでした。おい小僧よ、ナミはお前の船に乗る。海賊になる、危険な旅になる。それはしょうがないことだ。それはいい。だがな、お前たちが波の笑顔を奪うようなことがあったら、私がお前を殺しに行くぞ。うん、まあ俺は別に奪わねえけどさ。わかったな。うん、わかった。